いいよ、やってよ。はい、差落とさんだよ。お前落ちていいけど。じゃこういうな。普段こっち通らんからな、こういうの。はい。1投目です。朝一1投目。俺だよ。終わったらもうできんよ。いいな。
回転いいんじゃないこれ。30なんとか。